なお、茨城県のほぼ全域や千葉県内の被災地は当面の間停電の対策が続く方針です。お伝えしていますように、福島第一原子力発電所から放出された放射性物質は今日早朝から午前中にかけて北からの風に流されて南に向けて運ばれ、東京などで微量の放射線を計測しましたが、健康に影響が出るレベルではないということです。続いて気象情報です。全国の気象情報です。東北地方も明日の朝は冷え込みが強まりそうです。それでは明日の朝6時の気温の予想分布を見ていきましょう。現在は氷点下のところでして、東北地方は北部ほど冷え込みが強まりそうです。この東北地方の沿岸も0度近くまで下がるところがあります。それでは天気図を見ています。動かしますと、くしゃみしそうだね。これから明日にかけて冬型の気圧配置となりそうです。風が組み合って北西からの風が強まりそうです。この北風によって寒気が流れ込んで、明日日中以降もこの風が強いために日中以降も寒く感じられるでしょう。それでは明日の予想気温からお伝えしましょう。全国